首を楽にするようなストレッチをやっていこうと思うんですけど、こういうストレッチって結構当たり前にようにやってるんですけど、一つのスパイスをですね、これ足していただくとすごく楽になります。はい、皆さんこんにちは。大人女性の美容辞典、遠隔部位などから、体の改善を促していく専門家の京都カイロプラクティック錦コレクト院長の野山です。よろしくお願いいたします。今日なんですけどね、春ですんでね、春になってくるとみんな首が痛いと思うんですよ。季節の変わり目ね、特にですけど、気圧の変化があったりなんかして首が痛くなった方なんかに首が楽になるようなことをちょっとお教えしようと思っています。大人女性の美容辞典では様々な専門家が多くの知識を持ってレクチャーさせていただいております。よろしければチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい、では今日ですね、首を楽にするようなストレッチをやっていこうと思うんですけど、これ使うんですよ、タオル。はい、場面越しやったらね、リヒリ昆布やと思った人もいるかもしれませんけど、これ実はと、タオルです。これを何するかっていう話なんですけど、こういうやつ見たことないですか？皆さんこうね、頭下げてタオルでぐーっと引っ張る、こういうストレッチって結構当たり前にようにやってるんですけど、一つのスパイスをですね、これ足していただくとすごく楽になります。で、それはどこかというとベロなんですよ。舌ですね。舌って筋肉の塊で、首に直接関係あるというわけではないですけど、ここら辺のモヤモヤっとした痛みは実はベロから来てる場合もあるので、同時にやった方が楽やなと。私の場合は例えばですけど、首ですね、まずタオルで下に向かってグーッと引っ張りながら顔もグーッと下に向けます。この段階でちょっと首の後ろストレッチされてるのに加えまして、ベロをダラーンとしてください。ダラーンとベロを出していただく。もうだらしないなみたいな、この犬がよだれを垂らしやがってみたいな感じでね、ベローンってベロ出してほしいんですわ。出してもらうと、あら不思議、首のね、後ろの方とか頭の方がすごく楽になっていきます。ぐーっと引っ張りながら、まず30秒間ぐらい舌も出して、で、その時ね、ベロに緊張が入っちゃダメなんですよ。本当にもうよだれを垂らすぐらい、そして戻して、顔戻してタオルを取ると、なんと表情筋からなんか首からがすごく楽な状態になっています。ちょっと一度ですね、これ試していただいてですね、体が楽になったという感じをちょっとね、感じていただければなと思っております。はい、皆さんいかがでしたか？下の足運動とかいろいろあるんですけど、首だけやってもモヤモヤしてしんどい、頭だけゴリゴリやってもしんどいよっていう時に、実はベロをやってあげると楽になるパターンとか結構あるんですよ。まあうちの場合ね、患者さん直接ですね、ベロを引っ張ったりとか、ベロをぐるぐる回したりすることはないんですけど、お家の方でね、ベロをちょっとダラーンってやったりとか、ちょっとリラックスしてくださいって言ったら、それだけで楽になるパターンっていうのは結構あります。よってちょっと一度今回試していただいてですね、ストレッチの効果っていうのを感じていただければなと思っております。ご視聴どうもありがとうございました。